うぷ主のプレイが下手くそで、気をつけてはいるのですが、画面酔いなどする方はブラウザバックをお願いします。ご視聴ありがとうございます。毎度ありがとうです。またこの武器使ってデータを集めてほしいです。今回はヒーローモードステージ16、秘密のボーリングガーデン。ゴロゴロドロドロにして。卑猥ね。やめろ。どこが卑猥なんだよ。あ、今回は私がプレイしていきます。喋りながらも華麗にボーリングの球をかわしていってるじゃない。玉。昨夜は余計なこと言うなよ。だからその顔やめろって、今回サクサクだからふざけてる時間ないんだよ。まあ武器も得意なヒーローシューターが来たわけですし、ローラーじゃなかった。ヒーローシューターのレベルはもうマックスになってるわけですし、ローラーは初期状態。いちいちローラーのことを挟んでくんな。そうよ昨夜、嫌な記憶は忘れるのが一番よ。あ、オクタリアンがローラーしてるわね。お前も挟んできてんじゃねえよ。そして奥にハゲーがお待ちかねよ。相変わらずのハゲっぷりね。相手はゴムで一発。そしてこのボーリングをかわしながら進む。まあ普通にとことこ歩いていったけどね。そしてまたボーリングの弾が大量ね。奥にタコスナイパーがいるがこの弾を盾にして進むぞ。インクがこっちに当たらない。弾。いやもうそれさっきもやったから、2回も同じことやるなよ。しつこいうつ主。あ、今のはうぷ主の心ぐさーってやられたわね。まあ事実だからしょうがないな。どんどん奥から来るね。気をつけて。奥からボーリングの弾がどんどん来てるわね。ストライクされないように気をつけて。ガーター希望。しかもここにかも動きながらとか、難易度上げてくるわね。でもボーリングの弾は左右交互に来てるから、うまくかわすのよ。私の華麗なボーリング弾かわし見ときな。ここは足場が動くまで待機。今だ。はい、左をかわしまして。次は右をかわします。その間にオクタリアンを始末しまして。見事成功。最後ギリギリかわせたわね。はい、チェックポイント。今回はどんどん進んでいきます。でかい弾。避けて避けて。お、なんだこのマシーン。弾の真ん中にオクタリアンが乗ってるわね。弾、真ん中。昨夜マジでちょっとおとなしくしてろな。これであの弾の中のオクタリアンを狙う。わー、爆発したー。急げ。どこに行くかわからんが急げ。ここか、わかんないけどとりあえず急いで登って。お、最終チェックポイント。ほんと今回サクサクね。電気ナマズ確認、行くよ。最後は何が待っているんだ。危ねえ、動く床にボーリングの弾。ここまで来れたマリサなら楽勝でしょう。任せとけ。お前が言うセリフじゃねえって。今度はボーリングの弾が一気に2個流れてくるぞ。最後の試練って感じね。うまくかわせてるわ。あとはこれに乗って。大成功。今回はめちゃめちゃうまくいった気がするな。電池ナマズゲット。まずはイリコニウムの場所だな。タコスナイパーに狙われる場所があったよな。ここの左側に金の網があるから。この下にあります。戻るときは金網のところから戻るとボーリングの弾に当たるので、こっち側から戻ると安心です。次にミステリーファイルの場所だが、でかいボーリングの弾のところがあったよな。ここの弾を壊したら、急いで奥まで行く。ふぅ、危ない。この上に箱があるので。これでオッケーです。いくらがり、アルバイト募集、年齢不問、誰でもできる簡単なお仕事、若いスタッフが多く、明るく楽しい環境です。友達との応募もOK。ということで今回はここまで、最後までご視聴いただきありがとうございました。最後まで見てくれてありがとうな。オニオネツイッター始めました。概要欄に載せておくのでよろしければフォローお願いいたします。よかったらチャンネル登録もよろしくね。